どうも、エイくんでーす。小島さん、カメラあっちです。全然違うとこ見てるやん。今回の企画、まさか女子大の相関図。あっちゃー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 。なるほど。まさかで来たか。うまいこと進んだことないから、最後のところ。相関図ね。え、俺の時めっちゃいい感じに進んだよ。ええ感じではないくない？5人はね。え、今日初期いらんの？じゃあなんか必要とあればまた。あ、もう全然。必要あれば一応に。はい。連絡先交換してんの？してます。おー、すごいなぁ。いいなぁ。一緒くらいなの？二人は。比べられないよ。比べてよ。比べてここだけでいいからさ。貴重なツーショットですよ。いや、そんなことないやん。変なとこついてもなぁ。めちゃめちゃ変なとこついてもなぁ。いや、俺初期小事件言った時俺、するなんてめちゃめちゃ。そうそうしてるね、あれあるでしょ。そうそうそう、いや、なんなんやろな、ちょっとこれめっちゃ難しいわ。じゃあ早速、質問あるよって人。はい。おぉ、待って憧れの先輩。おぉ、いけいけいけ。僕の予想は、城島茂さんやと思うんだ。おぉ、リーダーね。ギターも尊敬してるし、そうそうそう、多分そうじゃない。雑誌とかでも言ってるくない。うん、はい、城島くんでございます。はい、はい、おめでとう。よいしょー。僕の城島くんですね。ちょっとお仕事で対談もさせていただいてました。うん、その時超優しかった。あー、優しそうやもん。めっちゃ緊張してて、初めましてのご挨拶でもまさかとも汗だくなってたんですよ。うん、あー、したらリーダーが大丈夫かって言って、ティッシュパッて汗拭いてくれて。拭いてくれるの？優しい。メイクさんやん。で、ちょっとあの自分の使った青いギターを使ったんですよ、メイン。あれの裏に、じゃあサイン書いてください。見たことは。J&M っていうのを一緒に書いて、これ使って頑張っていこうと思って。すげえ。そしたらちょっとあのバンドもできるグループにこうやって入れてもらえたりとか。その楽器が繋がってるんで。そうね、確かに確かに。やっぱギターでこう、アイドル路線をこう、切り裂いていった。そうやな。パイオニアでもある。確かに確かに。うん、みちゃんはだって城島くんとは、関わりあるでしょ？ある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 。うん。まさかとの話とかは、あ、たまに。出たりするの？出るねん。まさかとくん元気なものって。優しい。優しい。開けてくれてるんや。ありがとうございます。めちゃめちゃギターやってますよ、って言って。で、この間もそのプライドわかった時に、見てくださいよって言って、URL だけ送ったけど。え、連絡先知ってるんすか？え、知らんの？知らないっす。へぇー。それはでも、タイツさんに送った。タイツさんに送って見せて、みなみなさんで見てほしいですって言って送ったから。そうそうそう。なるほど。そこはやっぱさっき越されたないもんね。いや、越されたないっすね。そうそうそう。いや、越してたら越したら言ってほしいですよね。ああ、そうだ。確かに確かに。知らないっすよね。知ってます。知ってんのか？終わるとしたいな。何や、もう分かりづらいわ、お前。え、どうしようって連絡先知ってんの？なんなん？知ってるって。知ってんねんな。ああ、そう。あ、どうぞよろしくお伝えください。はい。ありがとうございます。いただきます。知ってた。おお。先輩とのこういう関係は？先輩とのご飯行くとか。ああ、よくご飯行くのは、関ジャニートの大倉くんとか。おお、最近行けてないんですけど、ちょっとまぁちょこちょこ連絡はしてます。ほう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 。もっと仲良くなりたいなっていうのが、あの一度ドラマでもご一緒いたしました。ああ、はいはいはい。なるほど。相葉くん。はいはいはい。え、相葉くんは連絡先交換してんの？してます。おー、すごいな。ねえ、いいな。え、ご飯はまだ？まだ行けてない。まだ行けてない。あ、そうなんや。ドラマの時はなんか絡みあったりしなかったですか？そうね、でも連絡先聞くのでいっぱいいっぱいやったわ。もうプライベートのあれでは。それでもすごいよな。いや、そう、連絡先聞けただけでもすごいよな。で、カドキチって呼んでくれてるんです。へぇー、かわいい。カドキチ、かわいいやだな。やな、カドキチ。あー、あと角吉は誰を書く？グループ結成当初からプロデュースしていただいて、なんかほんま今の関係性の地盤を作ってくださったような方じゃないですか。そうね。だからまあ横山くんも外せないですね。確かに確かに。あと外せない人で言うと、
もジャニーズでは。石原と。どういうその位置づけなの？ただの同期。いやどういう位置づけなんやろな。友達とか親友とか恋人とか。いやむずい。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 え、なんかさ、俺のイメージでは、うん、そこに大橋くんもいつも一緒にいるイメージなんやけど。あ、いるいるいる。大橋くんは違うんか。発寸もむずいな。一言では言われへんけど。なんて言ったらいいんやろうな。でも、もうほぼイコールや、ここは。あ、そうなんだ。発寸と大ちゃんは。でも、こっちの方が心置きなく甘える感じ。あ、違うんや、そこで。甘えるの？甘えるっていうか。俺、そのさ、その西畑くんとか大橋くんとおるときのマッサンと、こっちおるときの、あ、マッサンじゃん、角吉って言い直さんで。言い直さんで。だから俺、そっちの顔はあんま知らんから、逆に。うん。いや、なんか、うざがらみするときあるやん。あるね。あれが常な感じ。へぇスキンシップ的には発寸が多いのよ。だから甘えれる感じ。へぇだから、発寸も同じことやり返してくる。めっちゃ平和な軍団じゃないですか。うんうん、平和平和。確かに確かに。この軍団平和。なんかもう帰る方向が一緒やって、お子さん。ああ、そうね。それ大きいな。大きい大きい大きい。同期はそうか。西畑くん以外の同期。あ、同期ね。大勢。はい。A の。ああ、それ。ええー、じゃあ。やむそう、同期。あと、幸四郎福井幸四郎。うん。あと、ね。ああ、長瀬くん。ああ、そうかそうか。多いな。へぇー。コールやな。レンモ。であり、サウナ。何それ、まあ、サウナ。そう、レンと一緒に行ってサウナハマったんよ。え、サウナやってんのマッサン。サウナ行ってんの意外やわ。まさかとサウナ行ったらもう足やばいやな。やばいやな。何で一緒に行くの？マッサンなんかサウナとかやろうイメージあるわ。勝手やけど。嫌いそう、それ。でも、嫌いやった。意外やったで、俺もレンが好きっていうの。とか、まあ、東京行ったら連絡取って。遊んだりっていう。はいはいはい。めちゃめちゃなんかしっかりしてる相関だよね。うん。ね、こういうのしたかったね。すごいなんか落ち着いて聞いてる。ああ、そうだ、確かに確かに。そうそう。今までと比べて。うん。誰が悪かったんかっていう話になってくる。確かに。うん、多分俺やな。自覚してんだから言っちゃう。うん。後輩は後輩。仲いい後輩。仲いい後輩。ああ。飯行くとか連絡取るとか。うん、門吉の仲いい後輩大西風が。ああ、そうなんや。え、何それご飯行ったりするの？ご飯行きますね。二人で？二人で。二人で行くやん。彼ギター弾くやん。ああ、最近やってるの。とかでもやってて。で、前からもよう喋っとってんけど、それでより関係性濃くなった感じ。ギターの話したりとか、でも8割そうかも。で、なんか。8割ギター？飯の？いや、ほんまに。ミュージシャンやな、なんか。俺が誘わってくるの。めっちゃ居心地悪いと思う。フガから聞いたけど、そのマッサンと二人で飯行って、ギターを買うかめっちゃ悩んで、で、ほんまに結構いい値段するギターを買ったらしい。そのネットで楽器買うって怖いやん。怖い。めっちゃ怖いやん。めっちゃ怖い。ただそれだけで悩んでたのよ。ああ。これどうやろうなって。確かに。実物を見てこう触って、質感とかもありますからね。ギタリストか。いいやろ、別に。ギタリストか。いいやろ。飯行ってくるよ。飯行けんの？来るか？いいよ。すごい。すごい。そう、それで、フーガに背中押されて勝った。めっちゃ仲良い。仲良いな。他かよりは？いかんよ。いかんか。いかんよ、いかんよ。ぜひ、今度行ってあげてください、おばちゃん。なんでそんな、おばちゃんをプッシュするの？いや、もう、出てほしいって。画面に。ピロンって。でも多分、マッサン二人では飯行かれへんと思う。ほんま。どっちやねん。だけど。で、まあ、俺がちょっと危険になったんが、巨大生ガチじゃない？巨大生リポーターぐらいガチで聞いてた。MC の一発目から絶対ふざけると思った。憧れの先輩は。いや、やっぱその、ちゃん、ファンの人は聞きたいから。それなんで俺らの時も出してるの？音言ってんの？なんでマジで来いや。なあ俺らの時もそのモードに来てくれよ、それ。まさか。え、関東ジュニアはおんの？ま、野郎組の8人は。あー。めっちゃ仲いいよな。あ、仲いい。そこにいる時のまさかとくん全然キャラ落ちちゃいますよね。そうなの？めちゃめちゃいじられて、いじられてるなぁ。あー、確かに確かに。まさかだって言われてるもんな。言われてる。割とみんな後輩なんですけど、まさかどって呼ばれますね。ええ。なんかね、落ち着くし、
結構精神年齢高いというか、しっかりしてる子多いんですよ。へぇジョガリさんとか、ユートとか。だって、運動会で結構みんな仲良くなりませんでした？うんうん。短期間やけど。確かに。そこで変な。今の、合わしたやん！合わしたやん！まあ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 。ピックアップするなら。出た。折山アトムかな。折山くん、かわいいって言ってるよね、マッサンはずっと。そうね。折山くんと喋ってる時がほんまに一番キャラちゃう気する。折かわいいね。で、折山くん見てへんのに、なんか、で、ずっと手振ってたりするから。見るまで、視界に入るか入らんかギリギリで。えぐー！すごいよな。怖っ！ギリギリなん怖っ！一番怖いやん。かわいい。それ。まあ、俺から同じ仕打ちを受けていた関西の仲間で言うと、恩師流星になるのかな。ああ、だから、流星と絡んでる感じってことか。なるほどね。そうね、流星もかわいいやん。一緒ぐらいなの？二人は。比べられないよ。比べてよ。俺が。比べてここだけでいいからさ。比べてよ。そんな気だ。そんな気だ。もうええって。もうええって。どんだけ比べてほしいの？お前。どっちでもええわ、もう先生。でもさ、マサヤもさ、A グループの最年少やん。うん。それは怖いに入ってもならばへんの？ほんまやん。イコールに入ってもいいの。え、だって流星同い年？同い年同い年。あ、全然入る可能性あるんじゃん。どうなの？お、イコール。入った。お、イコール、グループ。あー、おすすめしてもらった。こちらプレゼントした。勝手にプレゼントされた。プレゼント枠なんです。よし、俺が言い出したもんな。プレゼント枠やな。そうやな。岡と佐野がイコールですわ。まあ、そうやね。そうやな。ヤバ枠やんか。ヤバ枠。ヤバ、ヤバ二人。漢字のヤバ二人やん。できてきたな。え、じゃあ俺ちょっと聞いていい？この人はっていう関係性を聞きたい。人の名前言うわ。逆にね。末澤誠也。ああ、なんで？なんで？え、なんか気になる。まあ、俺ら3人でやってるのよ、ここ。うん、で、俺がそう、休んでしまった時に、2人でやってるのがめっちゃぎこちないみたいなとか言われてたけど、そうそうそう。よくこうなってることが多い。なるほどね。気づいたらあんまり。とか、こうとか、こうとか。こうってのがダイレクトにあんまないのよ。それも踏まえた上で、そう、どう思ってんのかなっていう。なるほど。急に。なんか、言いたいことあったら。踏み込んだな、なんか。やろ？うん。お互いして、ダブルセンターとか言われてませんよ。俺らダブル端っこやけど。ダブル端っこ。だから、逆、どういう関係性なのかちょっと聞きたい。面白いな。関係性か。うん。何やろな。なんか、ライバルなのか。そうそうそう。何なのか。A グループの中でも、この二人のペアだけ、なんかちょっとやっぱ異質じゃん。あるね。そうそう。てか、ラジオの裏側そんな感じだったんやんか。いいやん、面白いな、これ。だってもう、ほら、ちょっと様子おかしいもん。そうそうそう。なんか様子おかしいね。まさか自分来るなんか思ってんかったやろ。こうやってちゃんと聞くの初めてですね。でしょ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 。そんな。なんか二人、俺のとことか雑誌とかで言ってるのあるけど、おるとこで、二人が言い合える場所でこう言えるのが。初めてやな。楽しいよね。楽しいね。これは別に面白いだけなのよ。そわそわ緊張。緊張？ちょっとあるかも。まだ？日によっちゃ。あ、日によっちゃ。どういう温度感で喋ってたっけ？で、たまにわからん時がある。なるほどね。なんか。ほら、それがポイプリ書いてる。そう、で、なんかわからんけど、すっごい、喋れるギアの日もある。はいはいはい。二人で。でもその逆はないなと思いながら。だから俺のコンディションなんかなと思いながら。で、まあ、緊張、そわそわ緊張あんのかなっていう。する時もあるみたいな、まだ。マッサンは、こう、せいやくんに、こう、押してる時の方が喋りやすいんや、じゃあ。そうやな。なるほどね。押してる、ガツガツはいける。うん。ガツガツいける。何やろ？ガツガツってのも面白いな、マッサンから。うん。え、何してんすか？え？みたいな。なんでそんな。急にキャラまで変わるやん。やめちゃうまで変わって。緊張しないから。せいやくんからの聞き逃したと思う。そうやな。番外編？あ、来た、逆。あ、いいよ。いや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 。じゃあ俺書こうか？いや、ないです。いやいやいや。それはもっといやいやいや。えぇ？貴重なツーショットですよ。いや、そんなことないやで。同じグループやねんか。頑張りやと俺真ん中におるから。座りちゃう。グループ組む前ってどう思ってたんすか？そういうこと？うん。それさえも聞いたことない気がする。俺の中で小島と正門セットやったから。
ああ、そうだな。そのイメージが結構強かったから。ああ、確かに確かに。で、まさかギターをすごいやる子っていうイメージだった。ああ。それまであんまりこうがっつりは喋り性格とかしないし。なるほどな。そうそうしてるね、あれ。あれでしょ？そうそうそう。いや、なんなんやろ、これめっちゃ難しいわ。むずいなんて書くんじゃいいの？なんか珍しいよ、制約見えてる。見てるこっちがそわそわする。ねなんか、面白い。変なとこついたな。変なとこついてもうたな。めちゃめちゃ変なとこついてもうた。いや、俺、正味、こじけん言った時、俺、お、攻めるなってめっちゃ思ったもん。そんなに。そんなことはない。そんなことはない。アブみたいな感じだった。そんなことはない。ファンタブルじゃないよ。お、来た。やっぱ、そわそわ、リスペクトって感じやな。ちっちゃじ。ちっちゃいな。見にくいの。あ、リスペクト。いや、レスも全員あんねんけど、もちろんリスペクトは。あるねんけど、まあ、まさかどうはやっぱ、俺に語が持ってないものすごく。俺、英語が。珍しい珍しいそわそわが買っちゃってるから。もうね、みんなに残ってるけど。いや、俺が持ってへんものすごい、結構真逆に近いなと思って。例えば、踏み込むね。持ってへんものっていうのは、そこまで雑誌でも聞いたことないです。持ってへんもの持ってるっていうのは、例えば。いや、なんつったんかね。いや、その、いっぱいあるね。その、もう、まあ、それはいっぱいあるわな。一番飛び抜けて、真逆やなって思う部分。飛び抜けてっていうか、何やろ。結構こう、俺が思ったらこうっていうタイプやから。うん。だから、そこをこう、まさかのうまく、できるというか。俺はこう、あんまうまくできるタイプじゃないからさ。こう、何、何、なんつったんやろな。これで話終わるんやけど。そうか、もう。わかりやすい。わかりやすい。でも、すごくリスペクトあります、僕は。なるほどね。いやいや。メンバーですか？めちゃくちゃ終わろうとしてくれる。いやいや、バルトだ。いい感じ？いい感じ。おぉ。せーの、音大めっちゃダサいやん。めっちゃダサい。音大行かないで。じゃあろじゃあろ。これなんか物語できたよ。できてたよ。すごいすごいすごい。